すべての英単語に語源ありますからね。リバーとか川とかも arrive と同じ語源だったり、川を挟いだ時のことを arrive って言ったり、もう止まんなくなっちゃうから。英語語源辞典とか神です、はい、アプリ出てるんですよ。森先生にこれ買えばって言われて。そうでは始まりました。アマチュアチャンネルです。今回はですね、島さんにおいでいただきました。今回はですね、そう、僕ら語源マニアということで、うん、前にそうですね、語源のセミナーとかもやったりしましたね。語源イベントありましたね。ひたすら語源語るみたいな。語源を語るっていう。語源バトルみたいななんかね、やったりしましたけど、ね、こういう語源の本も出てますね。これも、かつて出したんですね。はい。いろいろやっぱ語源ネタは尽きないと。そうですね。すべての英単語に語源ありますからね。すべての物事にストーリーがあるように。語源の魅力は、掘っていくと、本当かよって、ここで繋がってんのかみたいなね。親戚だったのみたいなね。ありますね、そういう驚きがやっぱ英語学習のナンバーワンの楽しみですね。じゃあ語源の魅力を伝えてあげてください。僕が語源にハマったのは、もともと高校の時に単語覚えづれえなと思って、はいはいはい、テレってあったの、テレフォン、テレビジョンっていう単語を見た時に、はい、このテレなんだって思ったんですよ、たまたま。で、担任の先生にこのテレってなんか意味あるんですかって聞いたら、その先生がわざわざ職員室まで僕を連れて棚からジーニアス出して原義ってとこ開いて、これは遠いだよ、ギリシャ語遠いだよって、何これみたいな感じでギリシャ語とラテン語なんだよみたいなこと言われて、え、そうなんだと思って、そのまま本屋でギリシャ語とラテン語の本見て、あ、いろいろ繋がってんじゃんと思って、そっから調べ始めたら単語帳ができましたって。早い早い。これね、3冊目なんですけど、1冊目は18歳の時に書いたんですよ。はいはい、ありました、ね、で、19歳で出したんですけど、編集の人がすごい気に入ってて。本当ですか？でもなんかボロカスに書かれてましたよね。ちょっと僕のアマゾンもうこれ以上書くのやめてもらっていいですか。もうこれ以上ね、もう親戚悲しむんでやめてもらっていいですか。もうね、田舎の予備校講師黙れしか書かないまあ、テレから始まった語源のストーリーですね、はい、テレが遠い、遠くにフォン、声が行けば、うん、テレフォンですし、そうですね、ビズは見るで、遠くの、まあ、フジテレビ遠いですからね、遠くで撮影されたものを見るからテレビじゃなくて、ビズは見るなんでね、そうですね、ビジットだ、ビジットは、ビズは行くですよね、イットは行くなんでね、そうそうそう、あ、お、さすが、うん、ビジブルは目に見えるですね、そうそうそう、ビズは見るで、エイブルはできるですね、そうです、そうです、うん、こういうインビズボーは目に見えないから、ね、インビズボーは透明人間です、透明人間です、やめましょう、そうそう、これこれ止まらないからやめましょう、止まらないですね、うん、これビデオとかね、ビジュアルとかもやったら止まらないので、イットも派生させちゃいます、本当は、イグゼットもですね、イグゼットね、イグゼットとイシューは同じ単語だったんですよ、イットも出てくるって、出てくる、これ流れてくイメージね、イシュー出す、ちゃんと覚えてくるとか、ね、もう止まんなくなっちゃうから、これね、止まらなくなっちゃう、前やった、これプライベートでやりましょう、プライベートで。好きな語源はですね、僕ポートです、ポート、あ、ポート、はい、やっぱポートは、まあ、港って意味ですけど、語源は運ぶなんですね、はい、運ばれてくる、中に運ぶとインポートで、外に運ぶとエクスポートとかね、でポータブル、運ぶことができると、インポータントもそこから派生したり、ポーターさんとか ER は人ですよね、ポート、はい、運ぶ人とかね、ホテル、高級のホテルに行くとポーターさんいますよね、はいはいはい、まあ、そんな感じでポートから派生させていくとこっていうのは僕は結構出で出しからやってきますね、オポチュニティとか、ポータルとかね、はい、たくさん山ほどありますね、デポートとかもありますね、そう、デポートももう国外追放するね、キリがなくなる、キリがないですけど、でもまあポートは置いといて、身近な語源でも実は本当中学校レベルの、例えばリバーとか川とかも arrive と同じ語源だったり、はいはい、川を挟いだ敵のことを rival って言ったり、はいはい、 そうですね、そういうような、なんかリバーからも arrive もライバルも繋がっちゃうんだみたいな、そういうなんか簡単なやつをね、はい、中学生でも分かるような単語ね、こういう感じでね載ってますので、ぜひこれも見ていただきたいと思います、はい、絵があるとね、僕このね本の特徴はね、絵をつけたところなんですよ、イラストつけたんですけど、最初の20個のみなぜかわかりますか、なぜかわかりますか、なんでですか、高いからですよ、イラストはめっちゃ高いんですよ、なので20個しかつけれなかったんですけど、それでね、あ、まあ、だから英単語マンダラは著者が自身が書いてるんですかね、多分ね、あ、そうなんだ、わかんないですけど、英単語マンダラ絵が汚いっていうの有名だ、まあまあ書けないんでね、そんな何千個も、おすすめの本とか語源学ぶにはこれがいいみたいなのあります？寺沢幸雄さんの英語語源辞典での神です、はい、辞書なんで、語源の辞書なんで、はいはい、どんな単語でも語源書いてあるんで、それはおすすめしますね、大学時代読んでたのですね、マンダラとか、あと個人的に自分が好きなのがですね、英単語語源学ぶ、うん、これいいっすよね、情報量がめっちゃ多い、うん、と言ってても、最近というかまあ2年ぐらい前に爆発したのありますよね、はい、ああ、ありますね、はい、すごい売れた、ありえないぐらい売れたんですよ、はい、60万とか70万とかですね、はい、語源図鑑っていうね、はい、もう奇跡的な本で、すべての単語にイラストがついてる、はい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 、はい、もうどうなってんだっていう、誰が描いたの、すごい量のイラスト描いて、すごい大変だったんですよ、あれ、なぜかというと清水さんなんですよ、あれ、はい、僕の周りからお祝いメッセージ来て、
島津さんめっちゃ売れてますねみたいな語源図鑑って出したんですね。ほんとね、少なくとも10人からメッセージとか電話もらって、はい、見ましたよって言って、すごいめちゃ売れてますよね、あれね。でも素晴らしいですよね、あのまとめ方。だってもう分かりやすいし、4つだけ厳選して、僕もね厳選したはしたんですけどね、こういう感じでね、はい、こういう感じで厳選したんですけど、例文つけなかったし、厳選しすぎたっていうね、はいはい、4つっていうのはすごい分かりやすい、見やすい、素晴らしい本だと思います、うん、こいつらも全然厳選してないというか、もうとにかく載ってるみたいな、うん、めちゃめちゃ載ってる、ね、そうなっちゃいますね。バランスがいいですよね、あの語源図鑑はね。そうよね、素晴らしいと思います、本当に。すごい語源図鑑を褒めた感じになっちゃいましたけど、あ、ここ褒めてますもう。もうあっち買ってくださいとこれはね、やっぱね薄すぎるしね、あっち語源図鑑もぜひ行ってください。語源図鑑がまあやっぱおすすめと。僕はやっぱ辞典ですね。あ、やっぱ自分で知りたいものを調べるってのは大事じゃないですか、はい、やっぱりこの語源なんだろうって思った瞬間に学びが起こるんで、自分で辞書を持った方がいいかなと思いますね。寺澤さんのを引き引きしてたと。普通の辞書を引くのはどうなんですか。僕ね、森先生に言われてからアプリ入れてるんですよ。森先生にこれ買えばって言われて。そうそうそう、僕はジニア聖和大辞典と、そしてランダムハウス、ランダムハウス、この2つの辞書を引きながら覚えてった人なんで、だから僕はアプリはランダムハウスにしてて、で、まあネットだとケンブリッジディクショナリーとオクソーディクショナリーと、 あ、はいはい、あとはウェブリオですね。あ、あとコロケーションディクショナリーもよく、オックスフォードもよく使いますけど、はいはい、まあ、でもこのね、ランダムハウス素晴らしいですね。ランダムハウスいいですよって言って6000円ぐらいしましたけど、そう、高いですけど、ね、最後のところに載ってるんですよね。うん、そう、最後のところ語源が載ってて、しかも類義語のその説明、細かい説明とかも載ってるんで、それもいいですね。東大の時の指導教官がランダムハウス使ってたんで、気づかれてるんですね、そういうのは。そうです、それでいろんな話をした時にランダムハウスでこう見て、ああこうだねとか、こうこうこうだねとかいう話をしてたんで、ああすごいな、ランダムハウスって思って、僕もこれは伝えていきます、高校生に、高生に、高生にランダムハウス。なんかランダムハウスって言うとね、名前がね、あんまかっこよくないんで、ランダムの家、なんかランダムの家ってなんだろうみたいになっちゃうんで、ジーニアス英和大辞典の方は最初に乗っけてくれてるんで、うん、仲間がこのボンボンボンって乗ってって、で、あとジャンプ機能で飛んでくるんで、ジャンプ機能もいいですね。でももう最近あれ使わないんでね、あの、このね、この辞書、電子辞書このエレクトロニックは使わなくなってるんでね。そう、僕も全然電子辞書使ってないですけど、うん、まだでもやっぱ高校生たち使ってますね。まあそうですね、やっぱね、みんな持ってますね。すごいとこで、いやいや、お前もっとすごいもん持ってるからね、手に。いや、こって携帯、もう、こいつ最強ですよね、これ。こっちの方が強いのに、何しろ YouTube で調べた方がいいですよね。発音の仕方とかね。もう何でも調べられるのに、まだ電子辞書業界は頑張ってね、歌詞を頑張ってますけど、アプリをね、ダウンロードして入れれば、うん、それで見れる時代ですから、すごい簡単に見れます。なんかありますか、最近で、おぉこれみたいに思った語源。語源か、はい、カタカナ最近めっちゃ興味あるんですよ。はい、おいおいおい、やっぱ日常的に使ってるカタカナの語源って結構調べ始めて、はい、まあ、シンプルに言うとビタミン、ビタミンはバイタミンですけど、ビットは生きるで、はい、ビビットとかバイタルとかサバイブとかリバイブとかいろいろあります。で、そういうの見てた時にサラブレッドっていうのがあったんですよ、はいはい、サラブレッド、はい、で、あれってソーローっていう徹底的な、はいはい、とブレッド、ブリッドの過去分詞、はいはい、ソーローブリッド、ね、はい、そうですね、あれは驚きましたね。ああいう形でサラブレッドって当たり前に使ってますけど、はい、あ、ソーローブレッド全然違うやんと思って発音ということとかね、サラブレッドは最近感心しましたね。そこからもいろいろ言えそうですね。ソローとかスルーとか、あ、言っちゃいます、ドドドドってね、あ、やばいやばい、ドドドドドって言っちゃう。そういうのも面白かった。森先生なんか、え、最近、最近の単語、あ、最近、あ、最近ただ呼びでグレードの語源をやったから。グレードってあのこの9回、あ、グレードね、そうそう、グレード、プログレスの方ですね。そうそうそう、これってやって進むか、そうそうそう、進む、ね、そこでグレスとか、うん、ディグレスとかね、後ろに進むとかね、そうそうそう、後ろでディグレードとかアップグレードね、そうそう、アップグレード、ディグレードとかディグリーとか、あー、いいね、ディグリーでバイディグリースも、そうそうそう、バイディグリースグラジュアリーみたいな、そうそう、グラジュアリー、そうそう、うん、グラジュアリーとかっていうのもそんなことまで言ってくるんですね。そうです、やっぱりなんか今日の英単語みたいなのが欲しいです、最後ありますよね、欲しいですって来て、まあ全授業でやるのは無理だろうけど、まあ多少は面白く、でもそれだけで授業できちゃうんですね。そうそうそう、雑学的にやろうかなって思ってやりました、うん、はい、そんな感じでこれからも語源は愛し続けます。語源の次に僕は言ってます。お、もうね、コロケーションっす。あ、コロケーション、コロケーションに移行しました、はいはい、今、へえ、なのでまたちょっとそこは次回、はい、コロケーションネタを集めて持ってきたいと思います。わかりました、お願いします。それも楽しみにしております。はい、今回は島さんにおいでいただきました。はい、ありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。